だけどさ、マジで本当にマジでさ。あ、強い。ごめん。はい。
あ、ごめんなさい。オッケー。ファイブボール。多分カーブとかそういう意識ないんじゃない？かかるからもう。はい。よいしょー。はい。おお、危ねえ。したね今。こんな大きいな。あれそれ。これ。あー、今のいいボール。ちょっとね、握り方今変えてみた。すごく今いい。ちょうどストライクからボールになるやつだね。もう一個か。あー、いいボール。やっぱあれだね、外角のいいね、これね。いいよ、そうだよ。いいよ、投げてよ。みんなピッチャーやりたがりだよ。はい。はいよ。すごいよ。うわ、あ、いい球。今のいい球だな。超綺麗。あ、いい球。うわ、すげえいい。コントロールいい。はい。すごいすごい。やばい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 。頭に来ないね。まあ、マジいいよ。よいしょ。やっぱみんなさ、うちのピッチャーってやっぱ安上がりかなんかだからさ、回転効かねえんだよ。大リーガーガリですよ。わあ、しゃあないこれ。大リーガーガリですよ。本当にそう。奥ちゃんはさ、すげえ。3A 出身だから。全員 3A 出身だから。しょうがないっすよ。キャンプでさ、食生活知らない人ですか。みんなが手元でかける。うわー。いいな。僕がなんて多分飯基本的にほぼ山岡やつですアメリカのハンバーガーとほぼ変わんないです。
のにあんなガリガリなんですけどあいつマジガリガリなんですよね。ストラバそうだよね。あいつ結構食うんですよ。よいしょ、ナイスボール。もう一回インコース。いや、いかに怖いよ。いや、テクニカルだからなおさら怖いよ。ほとんど俺と同じによいしょ、オッケーオッケーオッケー。ちょっと高いかな。しょうがないですよ。はい、そうだ。オッケー。